俺の名前は後藤田茂。後藤田組の組長をしている。妻は一般家庭育ちの専業主婦で、息子は小学1年生だ。ヤクザということを抜かせば、ごく一般的な家庭だと思う。そんなある日、町内会でイベントが開催された。妻と息子は喜んでそのイベントに参加しに行った。俺も行きたいところだが、まずは仕事だと事務所に出ていた。町内会のイベントだし問題はないだろうと護衛もつけなかったのだ。だが俺の読みは甘かった。なんとそのイベントに4人のヤクザがやってきたのだった。なんだ、こんなところで何してんじゃ。突然やってきたヤクザに、その場にいた誰もが固まったという。そりゃあそうだろう。ヤクザ同士ならいざ知らず、一般人に対して凄まれても困るだけだ。何してんだって聞いてんだろう、答えろ。すると町内会のみんなが顔を見合わせ、どうしようという感じ。おっかなびっくり出てきたのは会長さんだったというが、この人はとにかく穏やかな人だ。見るに向かにた妻が前に出た。何でしょうか。何でしょうかじゃねえだろうが、こんなところで何してんだって聞いてんだよ。見てわかる通り町内会のイベントですが。誰の許可を得てやってんだ。許可ならちゃんと役所に通していますから、問題はないかと思います。役所に通せばいいってもんじゃねえだろうが。でも毎年町内会でイベントをやっていますが、役所を通すだけですよ。それ以上のことはしません。なんだと、毎年やってるのかよ。はい、あなた方はこの土地の方々ですか。ああ、俺はガキの頃からここにいたぜ。子供の頃にこういう小さなお祭りをやっていませんでしたか。私は嫁に来たのでその辺のことは知らないんですが。俺がガキの頃はこんなのは知らなかったぞ。妻が周りの地元出身者に聞くと、子供の頃にもやっていたという。ということは覚えていないというだけじゃないですか。なんだと。何にしても子供たちが楽しみにしているイベントですから。だからなんだってんだよ。大きな声で怒鳴るヤクザにひるむことのない妻。そんな妻を見ている大人たちは、いつもは温厚で穏やかな妻だけにかなり驚いていたらしい。だが妻からしてみれば、自分の夫がヤクザなのだからこのくらいはなんてこともないのだろう。お帰りください。妻は毅然とした態度でそう言った。お帰りくださいで帰れると思ってるのかよ。ではどう言ったら帰ってもらえますか。せっかくのイベントなのにヤクザに来られても困ります。逆に一緒に楽しみませんか。それなら問題はないでしょ。奥さんよ、ふざけるのも大概にしてくれねえか。俺らがヤクザだって分かってんのかよ。はい、ヤクザだと分かっているから、ヤクザに来られても困ると言っています。それと下っ端ですよね。なんだと。ちなみに妻は天然だ。自分では相手を怒らせないように言っているつもりで、結構カチンとくることを平気で言う。組長の妻だからなんとかなっているが、そうでなかったら大変なことになっているだろう。下っ端のことを何と言うんでしたっけ。きんぴらじゃないか、チンピラでしたっけ。チンピラだと。奥さんよ、誰に向かって言ってやがんだ。はい、あなたです。妻はにっこりと笑顔を作るとそう言ったそうだ。ふざけやがって。俺はチンピラなんかじゃねえぞ、れっきとしたヤクザだ。変ですね、ヤクザなら一般人にそんな態度は取らないはずです。ヤクザのルールに一般人には手出しはしないというのがあると聞いたことがあります。だからまだ殴っちゃいねえだろうが。
一般人がイベントを楽しんでいるのにこうして邪魔をするというのは手出ししているのと変わりませんよ。しかもそうやって恫喝しているじゃないですか。ヤクザに怒鳴られたら誰だって芋を引いちゃいますよ。芋を引くだと？怖がることを芋を引くって言うんですよね。ネットで見ました。変な女だな。変ではなく知りたがりなだけです。だからお引き取りください。引き取れねえんだよ。困ったな。子供たちが楽しみにしているイベントなんですけどね。ここで祭りなんてのは許せねえってんだよ。さっさと片付けて帰れ。じゃねえと怪我することになるぞ。怪我はしたくないけど、なんで怪我することになるんでしょうか。殴らないなら怪我はしないと思います。奥さん、よく聞け。ここは俺らの組の島なんだよ。そこでこんなことをされたら困るのさ。やるならやるで、ちゃんと諸場代を払ってもらわねえとな。諸場代？ああ、この場所の使用料ですね。ですが、ここは市の土地ですよ。市の方から使用料なんて請求されていません。だから組に払うんだろうが。そういうもんなんだよ。今までそんなこと言われてこなかったのに、急に？今まではやってることも知らなかったからな。そうなんだ。だから今すぐ片付ければ、俺たちだって何もしねえさ。じゃなけりゃ困ることになるぜ。困ることになるのは困りますね。会長さん、どうします？妻が会長の方を見ると震え上がっている。だが、イベントは今日だけのもので、準備もできているのだから、中止することもできない。ということなんです。もっと早くに言ってくれれば、やりようもあったんでしょうけど、急に来られて、ここまで準備したのに、急に中止だと言われても、それは私たちとしても困ります。どこまでもわけのわからねえやつだな。そんなに中止できねえってのかよ。片付ければ済むことじゃねえか。それとも俺たちが片付けてやろうか。いいえ、結構です。片付けるつもりはないんで。だったらこうしてやるよ。そう言った途端、男の一人がテーブルの上に置かれているものを払いのけた。すると地面に落ち粉々になる。それを見た子供たちは一瞬にして泣き出してしまった。何をするんですか。子供たちが楽しみにしているのに。あなた方にも子供の頃の思い出があるでしょ。それと同じで、この子たちの思い出になることなのに、こんなことをしたらその思い出が壊れてしまうじゃない。ガキの思い出なんてのはどうでもいいんだよ。さらにテントに飾られていたものまで剥ぎ取られていく。これではもうイベントどころではなくなってしまう。やめて。これは一般人に手出ししているのと同じでしょ。なんてひどいことをするのよ。てめえらの顔面に拳を入れてるわけじゃねえんだ。手出ししてることにはならねえよ。だったら夫に聞くわよ。これが本当に手出ししてることにならないのかどうか。なんだよ、旦那ってのは警察官なのか。警察官じゃないけど。妻はそこで言いよどんだ。何せ近所には俺がヤクザだということは秘密にしているのだ。俺の家業を公にすればいずれ息子が悲しい思いをするのだから。だからそれ以上言えなかったのだろう。だがヤクザたちは言いよどむ妻を見てヘラヘラと笑いを浮かべていた。そんな中、見かねた大人たちが壊されたテントの飾りを拾い、中には再度飾り出す者も現れた。おい、そこのババア、林田組の島で何しとんじゃボケ。やるなって言ってんだろうが。壊されたから直しているだけです。誰が直していいって言ってんだよ。今日はしまいだって言ってんだろうが。いい加減にしねえと
組長呼ぶぞ。組長という言葉を聞いた瞬間、息子が笑顔となった。パパ呼ぶ。お友達がいて、パパ喜ぶね。え、ねえママ、パパ呼ぼうよ。お友達がいたら、来てくれるよね。僕パパと一緒に遊びたいもん。そうね。こうなったらパパを呼ぶしかないかしらね。わーい。なんだ。旦那を呼ぼうってのか。来たところでそっちに固まってるジジイ連中と同じだろうが。んなもん、兵の足しにもならねえぞ。息子には全く悪気がない。さらには、俺が組長だということを知っている息子は、きっと俺も来てみんなで遊べると思い込んでいるのだ。そんな状況になっていると、妻から連絡を受けた俺は、部下を引き連れて現場へと急いだ。それから5分ほどして、俺が到着すると、息子の笑顔が俺を出迎えた。パパ！何台もの高級車が止まり、中から出てくるのは黒いスーツに黒のサングラスの男たちだ。その先頭に立つのが俺。俺は会場内に入ると人だかりの方へと進んでいった。すると海が割れるように人だかりが割れていく。なんだ。なんであんなに来るんだよ。ご紹介します。私の夫です。あなた、こちらが林田組の下っ端の皆さんよ。妻は丁寧に紹介してくれているが、相手からしたらそれどころではないようだ。旦那ってヤクザかよ。おお、その通り。俺は後藤の組の組長だ。てめえらは林田組かよ。俺の女房と息子が楽しくやろうっていうのに邪魔してくれてるそうじゃねえか。本当に組長だったのかよ。ねえ、だから組長だって言ったでしょ。だからおじちゃんも組長呼んでよ。じゃないとパパが一緒に遊んでくれないじゃない。ダメよ、もう向こうに行ってましょう。だって組長が来ないとパパが帰っちゃう。いいから、危ないから向こうに行きましょう。そうだな。今組長を呼んでやるからよ。ちょっと待ち上がれ。なんだよ、まだ組長を呼んでなかったのかよ。息子が組長が来るって言ってたんだろうに。全く行動が遅い連中だぜ。こういうのを時間の無駄って言うんだよ。ああ、そうか。お前らの存在自体が無駄だから、しょうがねえか。なんだと?今に組長が来るから、そうすりゃ話は早いだろうよ。ヤクザがそう言っている間に、仲間が連絡を入れている。電話を切ると、すぐに組長が来るという。ほらよ、すぐに林田の組長が来てくれるからよ。そうすりゃ抗争勃発だぜ。こんなところで抗争なんかするかよ。こんなのはてめえの組長が来たらすぐに終わることだ。そうだよな。何せ林田の組長は強えからな。強いね。林田の組長がこの俺よりも強いってか。そいつは初めて聞いたな。なんだと。こっちはな、いつでも抗争ができるように準備もできてるんだ。ほう、それも初耳だ。まあ、林田が本当にそんなことができるのか、来ればわかることだからな。てめえにはわからねえだけのことだ。それよりだ、どうしててめえらがここにいるのか、そいつが気になるところだな。そんなのは決まってるじゃねえか。ここが林田の島だからだよ。なるほど。そんな風に思ってるのか。全く分かってねえな。女房が言う通り、
どうやらてめえは下っ端らしいわ。こんなこともわからねえなんてな。俺は下っ端なんかじゃねえや。どう見ても下っ端だろうが、自分らの島がどこからどこまでなのか、そんなことも把握してねえんだからな。こんな奴らに島の管理をさせてるんだ。まったくびっくりだぜ。おろせえや。組長が来れば全部はっきりするんだ。そうなればてめえが土下座して謝ることになるんだよ。果たしてどっちが謝ることになるのか、こいつは楽しみだな。そんな俺たちを取り巻く町内会の人たちは、ヤクザ同士の対決に顔色を青くし、大変なことになったと囁いている。これで俺たち家族がヤクザ一家だと分かってしまった。俺は周りに向かって声を張った。皆さん、俺は後藤田組の組長です。大変な騒ぎになってしまって申し訳ありません。もうしばらく待ってもらえれば型がつきますんで、そうしたらイベントが再開できますから。すると周囲の人たちは、同じヤクザでもまるで違うとほっとしている感じだった。あとは妻が何とかまとめてくれることだろう。そうしていると林田の車がやってきた。だが林田の方はこちらと違って一台だけが高級車で、一緒に来た他の車は一般車だ。車から降りてきた林田は人だかりの方へとやってきた。おい、てめえら、何してやがる。俺を呼ぶからには大事な用なんだろうな。組長。よう、林田さんよ。声をかけられ、俺の方を向いた林田組長は、一瞬にして表情を固くした。これは、後藤田の組長。どうしてここに？ここはよ、俺の自宅がある地域なのさ。今日は、この町内会のイベントだ。ところがあんたの兵隊がやってきて、ここが林田組の島だと抜かしたのさ。いつからここが林田組の島になったんだろうな。いや、そんなことはありません。ここは後藤田組の島なはず。そうだよな。それなのにどうしてか、てめえの兵隊が、ここが林田の島だと抜かしてるのさ。これはきっと、こいつらが勘違いしているんだと思います。なるほど。勘違いか。この辺一帯は、この後藤田の島で間違いはねえってことだよな。俺もよ、誰に取られた記憶もねえや。もちろんです。それなのに、こいつらは邪魔してくれたんだよ。しかも、この荒れた状態を見てみろよ。役員の人たちが一生懸命飾り付けしたのに、あんたの兵隊が見事に荒らしてくれやがって、子供たちが楽しみにしてる祭りだってのにな。なんでこんなことになるんだろうな。まさかこんなことになるなんて、俺もここに来てびっくりさ。せっかく作ったたこ焼きも、もう食うことができねえや。申し訳ありません。申し訳ねえじゃねえのさ。どうしてくれんだって聞いてんだよ。こいつらにはよく言って聞かせますので。だったらここで祭りをすることに文句はねえよな。もちろんです。てめえの部下がぶっ壊したものを全部元に戻してくれんだろうな。はい、やらせていただきます。それと捨てられたたこ焼き、破裂した風船、そういったものも全部元に戻すんだよな。はい、もちろんです。おい、てめえら、風船を大量に買ってこい。今すぐにだ。組長、でももうすともねえ。早くしろ。近隣の風船を買い集めてこい。林田の組長が怒鳴ると、男たちが走り出した。あなた、また雨の機械が壊されてるわ。あれレンタルなのに。
なるほどな。林田さん、どうしてくれんだ。すぐに新品をご用意いたしますので。おい、綿あめの機械を買ってこい。1時間以内に戻ってこい。残ったやつらは飾り付けを手伝え。こうして会場は元に戻すことができ、俺は祭りが終わるまで息子と一緒に祭りを楽しむこととなった。久しぶりの祭りということで、俺の部下たちもジャケットを脱ぎ、風船を膨らましたり、たこ焼きを手伝ったりと楽しそうだった。なんとかイベント会場は元に戻り、後藤田組との構想は避けられたものの、面白くないのは林田の組員だった。組長、なんで俺たちの島なのに奴らの島になるんですか。バカ野郎、この辺一帯は後藤田の島だ。え、そうだったんですか。自分の島がどこかくらいしっかり覚えておけ。そんなことじゃ島の管理は任せられねえぞ、丸山。すいません。それにしても、あそこまでやる必要はありましたか。会場を元に戻して風船を膨らまして、バター飴の機械まで新品を買ってきてやるなんて、とんだ散財ですよ。それはてめえがぶっ壊したからだろうが、今回かかった費用はてめえらが払えよ。え、文句あんのか。いえ、それはそうなんですが、なんだろうな、なんか納得できねえんすよ。てめえは分かってねえだけだ。やつはな、西日本を牛耳る組長だ。あんなのに喧嘩売ったらどうなるかは考えなくても分かるだろ。林田組なんて簡単にひねりつぶされるんだよ。そんなにすげえんですか。ああ、特にあの組長は狂犬と言われた男だ。やつがいる限り後藤田組が一番なんだよ。あんなやつに逆らうやつがいたら、そいつは大バカか、よほど腕に自信のあるやつだろうよ。ということは、後藤田の組長がいなくなったら、そうなれば後藤田の勢力は落ちるだろうな。きっと抗争が頻発するだろうよ。ということは、後藤田の組長を潰せれば俺らにもワンチャンあるってことですね。確かにな。だがそんなことはどう転がってもねえや。後藤田があの世にでも行かねえ限りな。だから今回のことはこれで忘れろ。いいな、何も考えるんじゃねえぞ。林田の組長にはそう言われたものの、丸山たちは納得がいかなかった。後藤田さんいなくなれば勢力は落ちる。だったら何とかしてあの野郎をあの世に送っちまえばいいんじゃねえか。丸山たちは酒を飲みながら鬱憤を晴らすようにそんなことを話していたのだ。だがよ、どうやってあの世に送るかだよな。知恵を絞る4人は行き詰まっていた。そんなに強いということはそう簡単にはいかねえや。組長でさえ尻込みをするようなやつじゃな。反対にこっちがやられたんじゃあの世に行くのがこっちになっちまう。その時、一人が息子という言葉を口にした。そうか、息子か。親ならガキを連れて行かれたら手も足も出ねえだろ。あのガキを餌にして後藤田をおびき出す。他の奴がいなけりゃあの世に送ることも造作もねえことだろ。そこに思い立った4人は大きな声で笑い祝杯をあげた。ついでに身代金ももらっちまおうぜ。1000万もぶんどりゃ少しは余裕で遊べんだろう。こうして4人は息子を連れ去る計画へと話を進めていった。それから数日後のことだ。俺が後藤田の事務所にいると妻から連絡があった。あなた、息子が帰ってこないの。
帰ってこねえってどういうことだ。公園に行くって言って、学校から戻ってすぐに出かけて行ったんだけど、いつもならとっくに帰ってきてるのに帰ってこないのよ。じきに帰ってくるだろうよ。あんまり過保護にしてるのもよくねえぞ。そうだけど、もう少ししたら帰ってくるさ。待っててみろよ。男の子なんてのはそんなもんだ。でもなんだか、母親としての勘があるのか、妻はいつになく不安そうにしていた。だが何が起こっているわけでもないのだから、妻が心配しすぎなのだろうと、俺は気にもせず電話を切ったのだった。ところが電話を切るとすぐにまた電話が鳴った。見てみると非通知とあった。なんだ、もしもし。電話の相手は聞き覚えのある林田組の下っ端だった。丸山か。うわ、俺の声がわかるのかよ。ああ、特徴のある声だからな。そうかよ。ところであんたの息子は戻ってるか。どういう意味だ。いや、何、今頃はあんたの女房がガキが戻ってこねえって心配してんじゃねえかってな。てめえ、俺の息子に何しやがった。おいおい、そんなに怒鳴るなよ。カードはこっちにあるんだからよ。何したって聞いてんだよ。まったく困るね。そんなに大事かよ、このガキが。おいガキ、お前のパパだ。助けてって叫んでみろ。パパ？カズキ、大丈夫か？うん、大丈夫だよ。おとなしくしてればお家に返してくれるんだ。そこはどこだ？おーっと、これ以上はダメだ。カズキに手を出すな。俺の息子に手を出したら、てめえらの命はねえぞ。そいつは後藤田さん、あんた次第だぜ。何が欲しいんだ。1000万、あんた一人で持ってこい。1000万だと、身代金のつもりかよ。ああ、その通りだ。ふざけるな。俺の息子の命が1000万なんて安すぎんだろうが。てめえ、どうせなら1億くらい要求してこいや、このヘタレが。ああ、でかく出たね。さすがは後藤田だ。だったら1億だな。だがな、てめえ一人で来いよ。てめえの他に誰かいるようだったら、その時はガキの命をいただくからな。わかってるさ。子供さえ無事ならそれでいい。親ってのはすげえな。よし、じゃあガキと引き換えで1億だ。1時間後にサンタウォールの地下駐車場に来い。サンタウォールといえば大きな商業ビルのことだ。そこで子供と引き換え。俺は頭の中で駐車場内の地図を思い描いていた。わかった、1時間後だな。ああ、1分でも遅れたら、その時はガキはあの世に送るからな。そっちこそ遅れてくんじゃねえぞ。そう言うと電話が切れた。俺はすぐに金庫から1億を取り出すと、アタッシュケースに札束を入れ始めた。俺は部下に事情を説明すると、ある計画を伝え車に乗り込んだ。部下たちは一般車両、俺はいつもの高級車だ。部下たちの車を近くに配備すると、俺は奴らが来るのを待った。すると、きっかり1時間で、奴らの乗った車がやってきた。よー、後藤田さん。金は用意できてるんだろうな。もちろんだ。子供をよこせ。車から降ろされた息子は、縛られてこそいるものの、元気なようだ。ガキは金と引き換えなんだよ。ケースを開けろ。俺がケースを開け、中の金を見せると、丸山たちは納得したようにケースと子供を交換した。俺の手に息子が戻ったところで、部下たちが飛び出し乱闘となる。俺は息子を自分の車に乗せると、ドアを閉め乱闘に加わった。たった4人の相手に10人以上のヤクザがかかるのだから、勝負はあっけなくつき、4人はボコボコにされた。丸山、よくも俺の息子にやってくれたな。
くそ、一人で来いって言ったじゃねえか。そっちは4人じゃねえか。なのになんでてめえらの言うことを聞かねえとならねえんだよ。だいたいな、ガキを連れていくなんざやり方が汚ねえんだよ。そうでもしなけりゃてめえはやれねえだろうが。なるほどな、確かにその通りだが、ガキを連れて行ったところでこの俺を倒せると思ったのは間違いだ。さて、林田の組長を呼んでやるか。組長は関係ねえ。組員がやったことは組長の責任なんだよ。そんなこともわからねえのかよ。組長が来たらさぞかし驚くことだろうよ。俺が林田を呼びつけるとすぐに奴はやってきたが、俺の前に正座し、銃口を突きつけられている部下を見て驚愕の色を隠せなかった。これはどういうことでしょうか。よう林田、てめえのネズミが俺のガキを連れ去ったのさ。挙句にこの俺に1億を要求してきやがった。1億？違います、組長。はじめは1000万だったんですが、後藤田の野郎が少ねえって言うから。金額の問題じゃねえんだ。俺は後藤田さんのことは忘れろと言ったはずだ。それなのになんで、よりにもよって息子さんを連れて行きやがったんだ。後藤田のアキレス腱が息子だと思ったからですよ。息子を連れて行って後藤田一人で来させれば、あの世に送ることができると思ったんです。それが成功すれば林田組だって勢力を伸ばすことができるんだ。だからって。なるほどな、そういうことか。だから俺の息子を連れて行ったってことかよ。こいつは笑えるぜ。なあ林田さんよ。すいません、バカなことを。まさかてめえが黒幕じゃねえだろうな。いえ、俺は本当に何も知らないんです。まさかこんな大それたことを考えているなんて全く知りませんでした。そうかい。じゃああんたはいいとしても、こいつらをどうするんだ。破門します。組長、助けてくださいよ。助けられるはずねえだろうが。だから後藤田のことは忘れろって言ったんだ。それなのにこんなことをしたんだ。諦めろ。破門だってよ。組長、お願いします、助けてください。二度とこんなことはしませんから、どうか助けてください。林田はちらりと俺を見たが、俺を見たその顔には諦めの色しかなかった。無理だ、自分たちがやったことなんだから、自分らで何とかするしかねえだろうが。でも俺らは林田組のためにやったんですよ。だったらどうしてこんなことをしたんだよ。組長の俺の指示を聞かなかったてめえらが悪いんだろうが。そりゃそうだろうな。組長が言ったことをちゃんと聞いてりゃこんなことにはならなかったはずだ。諦めるしかねえだろうがよ。そんな、組長。さて、破門にしたんだ。こいつらがどうなろうと林田としては問題ねえよな。林田はがっくりと肩を落として短くはいと答えた。それ以外に言葉はないのだろう。林田と同行してきた幹部も哀れな4人を黙って見つめている。俺の息子に怖い思いをさせたんだ。てめえらにも怖い思いをしてもらおうじゃねえか。怖い思い、それは。俺の事務所にはよ、地下室があるのさ。そこでならどんな悲鳴も外には聞こえねえのさ。まさか。さすがにあの世に送り込んだんじゃ、恐怖なんてのは一瞬で終わっちまうからな。じわじわと苦しませてやるよ。覚悟しておくことだな。やめてくれ。頼む、この通りだ。本当に申し訳ないと思ってるんだ。だから助けてくれ。どうか、
どうか助けてください。二度としませんから。おせんだよ。おい、こいつらを組事務所の地下に放り込め。たっぷりこの世の地獄を教えてやれ。俺がそう言うと、部下たちが丸山たち4人を車に放り込み、事務所に向かって走り出した。残った俺は林田の肩に手を置いた。後でよ、奴らがどんな目にあったのか動画を送ってやるよ。この俺に逆らったらどうなるのか、組員全員によーく教えることだな。はい。この度は本当に申し訳ありませんでした。絞り出すような林田の声は苦しそうに駐車場にこだました。俺は息子を縛るロープをほどくと自宅へと走り出した。その後、組事務所に連れて行かれた丸山たちは地下室へと放り込まれた。そこは打ちっぱなしのコンクリの部屋だ。男たちは裸にされると、革靴を履いた男たちによって蹴られていった。すると皮膚が刃物で切ったように裂けていく。体中が赤く染まっていくと、その傷に塩を塗り込まれては、また同じように蹴りを入れられるという、まさに激痛との戦いになった。どんなにやめてくれ、助けてくれと言っても、蹴りが止むことはなく、男たちは悲鳴を上げ続けた。どうだ、俺に歯向かえばこういうことになるんだ。すいませんでした。二度とおかしなことは考えねえことだな。俺はそう言うと丸山たちを外に放り出した。息も絶え絶えのやつらはなんとか病院へ自力で行ったらしいが、病院で何を聞かれても恐怖で白髪となった髪をわしづかみ、震えて何も言えなかったそうだ。俺は撮った動画を林田組に送りつけた。それを見た林田組の連中は恐れをなし、絶対に後藤田には手を出すなと、きついお触れが出たという。一方、息子の方は、あのね、おじちゃんたちと遊んだんだよ。僕が縛られるんだけど、本当に強い子なのかって我慢比べしたの。僕が泣いたら僕の負け。でもね、僕は一回も泣かなかったから、僕の勝ちでね。僕は勝ったからパパが迎えに来たんでしょ。妻は息子を抱きしめていたが、俺は笑っていた。こんな肝の据わった息子に、将来は大物になりそうだと、心の中で思っていたからだ。ご覧いただきありがとうございました。あなたからのコメントお待ちしています。チャンネル登録と評価もよろしくお願いいたします。